こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターホースポケット始めていきましょう。さて、ガチャをやっていきましょう。イコピコ。さ、いよいよプレゼントをいただいてレース本番スタートです。お、ありがとうございます。メダルをいただきました。調子を回復させる必要がありますね。なんで大根ですか。さて、レースに出せますが、難しいな。オールカマーでもいいんだけどな。ああ、凱旋門賞かな。カーネギー、エル&キングスシル、シアターオールカマー、ビアハヤヒデ、ウィーニングチケット、トイシオポルンガ。オルカマー出しますか。3着と80枚だしな。オルカマー行ってみましょう。そしてダントツですね。あ、もうグリグリです。まあ、負けられないはずです。これでも負けちゃうんでしょうけどね。ゲートは5分に出れました。4番手か。下がっていく。ビアハヤヒデがいんのか。ビアとウィーニングチケットがいるやん。まだ4番手伸びてくる。さあビアが抜け出すが、こちらの方の足がいいぞ。抜け出した。久しぶりの一着ですね。久しぶりではないか。あ、オールカマーはいいスタートを切りました。エリザベス行きましょう。
ちょっと一周だけ放牧。本州かな？で、これで戻します。メルボルマの丘、シアマゾンが出てきますね。見ないでいきましょう。434キロは相変わらずベストの馬体重のようです。さあ、これでプラス4キロの高級イチゴを使います。恐るべき狂気、止めるもの。1.2 倍ですか。ダントツですね。やっぱり気になるのは2番人気をシアマゾン。あんまり収支ついてないようですがね。鳥海キャロルとともに、一応馬券は買っときましょう。だ、和光近くノーブルアクションか。あんまり警戒する必要はないかもしれないけど。これで行きましょう。夜もレース。意味深ですね。さあ、エリザベス女王杯です。スタートいいスタートを切りましたね、今回は。北斗ベガだ。ベガはベガでも北斗ベガ。さあ、うちに寄ってきました。3番手かな ?4 番手 ?3 番手か。縦長の手前展開です。シアマゾンは最高峰か。内回りだったと思うんでね。まだ最高峰だし、アマゾンは。外に持ち出して上がっていくぞ、シアマゾンが。シアマゾンのスピードがいい。さあ、先に抜け出した片回し。さあ、来たぞ、シアマゾン。が、赤尾千佳子が。
旧車レベルもアップしました。香港もあるんですね。まあ、香港出させない、あのアニメ出させます。やったね。ちょっとこれは痩せすぎだな、枯れすぎ。ショートケーキいただきました。このショートケーキを有効活用していきましょう。さあ、これでですね、次は有馬記念に、挑戦させたいと思います。こんなわけで2連勝を今回の動画では飾ることができました。この状態で巻き返しは測っていきたいですね。はい、ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうです。チャンネル登録もよろしく。